花尾の叙情入って思い出たいと待っている。この歌を歌った途端に段ボールの敷居のところから首がいっぱい出てきまして、寝ていた人たちが起き上がって私の方を向き始めた。皆さん、とにかく歌を、無事を願って歌を、これが夢だと思いたいよね。とにかく私たちの底力には歌がある。とにかく歌を。4月の18日かな、まだ何にも見つかってない、何にも分かってない、その時に歌いに行った時にこの曲で本当に泣きながら叫ぶみたいにしてみんなで歌いました。なんとこの曲は高知の廣田龍太郎さんが作ってくれた日本の宝物です。季節は違うけど、ちょっと聞いてね。ありがとう。